べえな。これ降りられんのかな。声聞こえる？声どう？やっちゃったな、俺。いや、遊び半分絶対ダメだわ、これ。絶対ダメでしょ、遊び半分。見える？映像も来てる。これどうする？戻る？戻るのか進んでいいのかわかんねえわ。これどうすればいいと思う？もう日が落ちる。マジで。どう思う？みんな。これ日落ちたらアウトだよ。マジシャレになんないでしょ。なんだっけ？なんだっけ？ここ。戻る？進んで下る方法もあるんだよ。進んで下る方法もあるんだけど、どっちが有利なんだろう。どうしたらいいんだろう。頂上だよ。だから引き返すのか、要はさっきの険しい道行くのか、なんか別ルートの下りがあるんだよ。まっすぐ行ったところに。この下り道があるのよ。あんまり変わんないのかな。でも、どこに行くのか分かんないんだよね、これ。下ってみる？ちょっとだけ。荷物はあそこに置いて。頂上に、ん？なんだあれ？なんかある。なんだ？なんかあるな。ベンチ！ベンチがある。なんで？なんだ？あれ？エクスカリバーこっちにあった。こっちが本当のゴール。ああ、危ねえ。こっちが本当のゴールだ。ってことは戻るしか選択肢ないの？ちょっと待って。戻るしか選択肢ないじゃん。この向きおかしいだろ、ベンチ。この向きおかしいだろ。このベンチ。ああ、階段あんじゃん。あったわ。ごめんごめん。進むって選択肢あるけど、完全山なんだよね。で、変な部落あるし、あそこに。山の奥に変な部落がある。金？部落じゃねえ。何があるんだ？寺？これやっぱ修行す、え、何これ？今、金の音鳴ったよね。俺何やってんだろう、マジで。進む？なんだ、ここ。マジで。怖いよ、ここ。崖のベンチ。誰が座るんだよ、こんなの。死ぬぞ。どうしよう。進む？じゃあ、一か八かかけて進む？マジで野宿になるよ。マジで野宿になるよ。どうすればいいんだ？向こうに行きそうなんだよ。山越えて三つぐらい。三 つ山越えんの？ちょっとこれ書いとけよ。誰だこれ。このコース作ったやつ。バカだろ。野鳥がどうのこうのじゃねえよ。誰か調べてもらえないですか、これ。月山ハイキングコースポイント14地点7番だって。これ。14地点7番。誰か調べてくんね、この先。月山ハイキングコースポイント。ちょっとごめん。どうしたらいいかわかんねえわ、これ。頂上までは来たけど、登るのに40分ぐらいかかった？多分40分かかってる。この先に何があるのか分かんない。先になんか、その、いや、駅はねえな、絶対な。遭難はしないし、ストレートなんで。もう、それ、だから、もう、突き進んで、宗教施設があったらそこに止めてもらうか。下りの方が辛いから、もうここしかないタイミング。もう汗びっちゃびちゃで、キンキンに冷えてんの、俺。違う、ここが超ど田舎で、超田舎なんだって。何もないんだって、山なんだって、本当に。
多分シャレにならないレベルなんだって。誰か調べて。月俺の山？手中。月俺の山？これ、誰か調べて。月に居座るのいい。月に居座るのいいに山。月に居座るのいいに山。これどうしたらいいんだ俺。いや、マジでマジで、日没だよもう。太陽あんな位置だよ。やべ、舐めてる、山舐めるってこういうことだな。山舐めるなんてまさにこういうことだわ。絶対このことでしょ。山舐めてたわ。あそこの町の下山するか。これどこがハイキングなんだよ。いや、違う違う違う、戻った方がいいのか、進んだ方がいいのか、判断ができないんだって、俺。突発的に行っちゃったから。調べたけど、大まかな地図、7番がどこかわかんない。戻るわ。戻るわ。充電もなくなるし。戻ろう。戻るわ。これやばい。戻ろう。マジでやばい。戻ろう。マジか、10キロの荷物背負ってこれかよ。ど真ん中？何考えてんだ、これ作ったやつ。戻るよ。ここは戻らないダメだな。体張りすぎ、本当に。死ぬ、マジで。2時間40分コース？ ゴールは何なの？ゴールは何なの？ちょっと待って、俺40分しか歩いてないんだ、まだ。ここで進まず誰も来ねえよ。戻るわ。大丈夫かな、下りへ。戻るよ、みんな、オッケー。いや、階段怖え。戻るよ、オッケー。袋田の滝の南に500メートルくらい。怖え、マジで。戻ろう。マジで遭難する、これ。車輪になってない。いや、ミュールが戻れって言ったタイミング正解だったんだわ。ミュールが戻ろうよって言ったタイミング、実はあれ正解だったな。ミュールの言うこと聞いときゃよかったな。大した絶景でもねえし。行くぞ、じゃあ、出発でーす。ゆっくり降りるわ。これ踏み外したら死ぬかんな。降ります。怖え。筋肉痛にだる。あ、危ねえ。危ねえ、危ねえ。こんな階段だよ。超怖えよ。超怖え、マジで。ネタなしで降りるかんね、帰りは。ネタ一切やらないよ。こんなの死んじゃうよ。ていうか、パソコンも、もし配信も切りてえ、マジで言うと。パソコン片手、あっぶねえ、怖え。うわ、下り怖え、マジで。すまんねえ。いや、マジで怖え。これ時間3倍ぐらいかかるぞ。ていうか、生きて帰れんのか。3倍はかかる。誰だよ、このハイキングコース。マジで鎖つけとけよ。手すりとかねえんだよ、途中で。アホでしょ。こんな崖落ちたら死ぬぜ。これマジで入ったらダメなエリアだよ。しかも電波バリバリなのがさらに腹立つ。ああ。
いや、下り怖っ。踏み外したらマジで死ぬ一発で。背負ってる荷物的に。怖え。マジ帰れよ。やっちゃったな。いや、配信は切りたくない。危ねえ、すれ違った人なんかいない。誰もいない。なんかちょっとしたハイキングだと思ってたら舐めてたわ。ずっと階段なんだもん。しかも階段ぶっ壊れてるし。いや、マジで死ぬよ、これ。本当に振りとかじゃなくて、映像ではあんま伝わってないと思うんだけど、階段崩れてんのよ。やっべえ。気をつける、気をつける。やべえ、ミュールの言うこと聞いとけばよかったな。ごめんね。修行僧が使う山だよ。ハイキングじゃないよ、これ。いやー、マジか。3時間コースだったね。危なかったね。1時間のところで、頂上で引き返して、多分ね、山を3つ4つ越えるんだと思う。急勾配だね、すごい。ちょっと待って、後でちゃんと写すよ、どんな感じか。階段これあるじゃん。これ崩れてんの分かる？これ。分かる？超怖い急勾配なの分かる？わ、こういう感じ。マジで。登るときはまだいいんだけど、斜めにずり落ちるんだよ、枯葉とかで。すげえ怖え。ギリギリなんだよね。電波だけが。で、崖なんだよ。ちょっと下が。ここ足元じゃん。ちょっとでもずれたら崖なの。こっち側も。ちょっとでもずれたら真っ逆さま転落なんだよ。ドルさんからありがとう、トマトさん。いや、マジで死ぬぞ、これ。いやー、無鉄砲すぎたわ。山舐めてたらダメだな。っていうか、山って書いとけよ。なんだ、ハイキングコースってよ。これ絶対ダメだよ。こんな、誰も整備してないの。絶対ダメ、これは。マジで、茨城県に、これ鎖繋いだ方がいいっすよって電話した方がいいレベルだよ。マジでこれ、まあ、途中で引き返すよな、普通。ちゃんと説明書書いとかないとダメ。こんなだよ、崖。わかる？伝わんねえだろうな。伝わんねえだろうな。もう崖なんだよ。あ、こういう山多いんだ。なんか、迂闊に手出すのダメだな。ていうか、門閉められたらどうする？いや、ハイキングって思って、違うんだよ。最初は鉄の階段だったんだよ。こんな感じだぜ。いやー。我が名は和道。そなたを森の神と見受ける。入山禁止だ。もののけ姫っぽくない？なんか。今、もののけ姫のアシタカっぽくなかった？ああ。すげえかっこいいよ、俺、今。グダグダで分かんなかった。蚊がすげえな。 T シャツも冷たいしな、今汗が引いて。みんな見て、今見せるよ。引くなよ。こんな感じだかんね。わかる？この急勾配で足こんな感じだかんね。
わかる？わかる？この怖さ。くっつつつつつ。わかる？いや、マジシャレになんねえな、これ。ずっとこんな感じの登ってたんだよ。下り怖え。あぶい、やべ、死ぬ。これをハイキングって言ってんだよ。無理があるだろう。そう、階段さ、広かったり狭かったりすんの。とりあえず鉄の階段まで行けばなんとかなるな。鉄の階段まで。だって滝よりもずっと上だもん。やばいっしょ。しかも片手に俺ノートパソコン持ってんだよ。片手にノートパソコン持って10キロの荷物持ってんだよ。狂気でしょ。クレイジーワードでしょ。ちょっとクレイジージャーニーの人見てる？だってほら、下限の滝の、わかる？さっきの滝の山あるじゃん。滝の山があそこにあるのわかる？いや、自殺なんかできないよ、こんなん。てか、これ登ってるうちで死ぬ気失せるわ。死ねない、死ねない、こんなの。いや、棒なんか持てないよ。手すりつかまれねえじゃん。階段なんだもん。だから踏み外さないように一歩一歩降りるしかねえんだよ。いや、これマジで死にますよ。だって、上でバッテリーチェンジしてるときに、風がすっごい吹いたんですよ。その時に汗が引いて超冷たかった。で、体キンキンに冷えちゃって、汗びっちゃびちゃになった T シャツが、あ、これ死ぬなと思って、俺 T シャツしか持ってきてないんですよ。で、水持ってないんですよ、今。あ、やべえ、マジで死ぬかもって、この前日が暮れたら。これなんだろう、花崗山？なんか、珍しい岩だな。なんだろう。大げさだわって言ってるやつさ、大げさだわって言ってるやつさ、この崖見てみろよ。この崖見てみろよ。おい、この崖見て言えんのかよ、同じこと。大げさってよ、なあ、この崖見てよ、この崖見てよ。窓つえ、体張ってたら死にかけた。っていうか死ぬかもしんない、マジで。大した景色も良くねえしよ。なんだこれ。階段がすげえ多いんだよな。山を舐めたら痛い目に見るね、これ。でもね、これはね、なんか観光協会の方も絶対悪い。この3時間とかちゃんと時間とか書くべき。野鳥がどうのこうの書くべきじゃないよ、これ。いや、もう超筋肉痛だと思うよ。マジで今ピリピリしてるもん。これ廃棄でしょ。こんな高さまで登っちゃってんだもん。案内チンパンだよ、本当に。後で出てくるけど。まあ、最初から登り見た人笑うよね、これ。ああ、階段楽になった。ちょっと、ペースアップします。ペースアップします。若手配信者たち、ニコ生を経験してない配信者たち、よく見ておけよ。これが配信だよ。よいしょ。
これがプロ配信者だよ。よく見ておけよ。バカ、ここありがとう。これがニコ生出身だよ。これがニコ生出身のクオリティだよ。嘘。手すりダメ？いや、手すりないと無理だよ。あれは。あれは、あば、ハートプレゼントありがとう。いや、労働でしょ、これ完全に。で、ね、このバカ、このバカ、バカ看板、のんきに野鳥とか書いてんの。バカでしょ？それよりももっと情報いるだろう。野鳥とか書いちゃってんの。写真付きで。バカだろ、本当に。もっといろいろ情報、あと何キロとか、もっと、森の鳥とかいらないから、この情報。バカ。ほんと、考えろよ。観光で死ぬぞ、これ、ババアが。のんきだよね。鳥とかいうレベルじゃねえぞ、ほんと。階段崩れてんだから。マジで。人死ぬぞ、これ。若いからなんとかなるけど。いや、走っててよかった。あ、膝痛えな、マジで。下りきっつ。あ、超いいトレーニングだわ、これ。膝痛え、マジ。大丈夫大丈夫、ありがとう。いや、だいぶじゃないね。今、7分の1ぐらい。7分の1ぐらい。セーブポイントとかなかったかんな、一切。だって誰ともすれ違ってないもんね。誰も来ないでしょ、これ。なんか綺麗、うわ、出た出た、これこれ。これ超怖いやつ。ぶっ壊れてんの。やばくない？これ。ぶっ壊れてん。ロハコさん、無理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 。ずーっとループで階段なんだもん。今からわかるよ。ずーっと階段降りるから。これから。やっと頂上、やっと頂上って何回も言ったもんね。階段終わったーって。鉄の階段が見えるまでは終わらねえよ、マジで。これ階段とんでもねえから。ああ、耳が虫。手すりグラグラだな。いや、俺よ、ゆいかた、俺よ、便所太郎とよ、おめえによ、お願いがあるんだけどよ、なあ、俺よ、自分が強くなったのをよ、リスナーさんによ、証明してからよ、ちょっとボクシングやろうぜ、ボクシング。な。頼むよ。いや、手すり捕まってないと降りらんない。怖え。
てか火マジで真っ暗になったらどうしよう。真っ暗になるぞこれ。いや野宿もマジで考えた。正直マジガチ話考えたよ。でもねもう降りた方がいいよってリスナーさんにアドバイスもらって降りる決意をした。いやー旅館泊まりてー。俺も里見さんみたいに旅館で温泉泊まりてーよ。満喫と野宿ばっかりだよ。上りで40分ですね。だ下りで1時間20分だと思ってます僕。上りで40分だったからペース的に考えると1時間。これ観光スポットにこんなの作んなや。迷子ではない。だから迷子になって遭難とかは絶対ない。ちょっと脇道に入っちゃったの。なんかここ登ってみようぜ冒険しようぜって、ただ痛い目見ただけだったわ。きつい。ワドツです。はあ、足痛えな、膝が痛え。はあ、わかるこの階段やばいの。これ踏み外したら死ぬポイントあるっつったのわかるっしょ。崩れてんだよもう。山は下山っていうの本当だな。ほらもうコンクリとかめくれちゃってんのよ。うわもう誰も手つけてないんだって。誰も登らないから死んだ山なんだよ。頑張れ、ありがとう。どうよりよ。これは山っていうよりもハイキングコースって書いてあるんだよね。なんだっけ、なんだっけ、名前が出てこねえな。滝なんだけど、茨城の袋田の滝のハイキングコース。あ、膝痛いな。あ、膝が痛い。あとほら道がもう木で侵食されちゃってんの。そうだ、袋田の滝だ。これどれくらいだったっけ、このポイント。これ、ここで5分の1ぐらいか？ここ、さっき通ったよね。ああ、危ねえ、危ない、危ない。危ねえ。あそこの滝でだ、もう滝いいよね。滝いいよね。もうさっき見たから。なんか隠れ滝みたいなのがあるけど。帰ろう、マジで。福島行こう。怖え、茨城。よ、茨城のヤンキーが気合入ってるわけだよな。茨城ヤンキー。こういうことか。いやもう無理っしょ。タイムシフト見てよ。もうほんと生きるか死ぬか状態だからな。緩やかな感じで山登ってくんならいいけど、ずっと階段を登ってくのきついぞこれ。
簡単に言うと、みんなのイメージだと、40分間上り階段登らされたら悲鳴上げるでしょ。イメージつかめる。40分間ずーっと上り階段登らされたらさ、悲鳴上がるでしょ。こういう石とかボロボロので、それを今下ってる感じ、心折れるでしょ。わかりる。うん、気をつける。左膝が痛えな。滝だけ見ればよかったな。汗くせえ。わかりるっしょ。やばいよね。いや、マジで獣みたいな匂いする。汗が吹き出て冷えてる。トレーニングにはなったけど、膝が痛い。見応えある。俺はもう必死だよ。パソコン持ちながらさ、10キロの、あ、ごめんごめん、条件が変わる。40分間こういう階段を登らされて、40分間ひたすらこういう階段を登らされて、さらに10キロの重りつけてんだわ。こんな感じで、わかる？さらに10キロの重りをつけて、片手にパソコン持って喋ろって言われたらどう？みんな。40分間この階段登らされて、こんなのずっと登らされて、10キロの重り背負わされて、左手にパソコン持たされて、ずっと喋ろって言われてんの。なえるでしょ。なえるでしょ。無理でしょ。で、アンチコメントとか書かれんの。あ、大丈夫じゃん、余裕じゃん、みたいな。ヘタレが、つって。あ、いいね、4まで来た。花火ありがとう。夕方降りる、滑る気分悪くなったら間に合わん。電波あるうちに連絡先を一気に。え、真っ暗な足舐めせず、ウィンドブレーカー持参。体力、もう、おっしゃる通りですね。花火ありがとうございます。いや、じゃあ、ノリでやっちゃったの。俺、こんなきついところだと知らないで、ハイキングコースだって階段ある、登ろうぜっつって、みんなで登ろう登ろうってなって、今に至る。ナウ。うん。登りの配信面白かったけど、下り地獄だからね、マジで。命がけだよ。登りの配信はまあまあ見応えあって楽しかったんだけど、下りは地獄ただの。これ誰か本気で、フル装備で誰か攻略してほしいな、配信者に。他の配信者に敵取ってもらいたい、3時間フルコース。こっちに行くと滝だったんだけど、いいよね。もう帰るよ。帰ります。命を大切にします。バカだよね、ほんと。あ、でもね、こっから先の階段は確か大丈夫だったはず。こっから先の階段は大丈夫なはず、確か。俺の予想。あー、滝のところまで降りてきたわ。袋田の滝のところまで降りてきたよ、みんな。あ、大丈夫大丈夫、いける。あと200メーターぐらいだ。高さ的にはあと200メーターぐらい。いけるいける、滝だ。滝が見えてきた。やべえな、太陽もうちょい沈むな、マジで。ああ、なんとかなりそうだな。これ滝の頂上です。ああ、よかったよかった、なんとかなる多分。え、この心霊スポットなの、ここ。まあ、夜来たら怖えよな。滝が見える。いけるいける、大丈夫。早かったね、よかった。いける。あれ、進んでたらどうなってたんだろうな、俺。希望が見えてきたね。
鉄の階段まで見えたらある意味ゴールだから。俺が見たいのは鉄の階段なんだよ。死んでた？マジで？これハイキングじゃないよね、やっぱり。ハイキングってレベルじゃないよね。いやどうしよう、7000円かかるんだよ。でもお金ないからさ。ひかめしいらっしゃい。いやー、今日は旅館に泊まりて、1時間に1本しかない電車で、ここから駅まで40分歩かないといけないんだよ。今日は一泊してーな。さあ、うわ、でもいい感じだ。これなかなか見れない、あれでしょ。生放送でこんな映像見れないでしょ、なかなか。どうもどうも。風船ありがとう。ハートありがとう。多分このポイントからね、撮影してる人はいないと思う。それは向こうでしょ？滝のことでしょ？このハイキングは小学生絶対使わないよ。断言できる。絶対使わない。袋田の滝ですね。袋田の滝です。バガープレゼントありがとう。ゆきさんどうも。いい絵だよね。バガープレゼントありがとう。アイテムありがとう、みんな。アイテムありがとう。電波はなぜかバリ3、バリ5なんだよね。なんでこんな電波いいんだろう。無駄に電波がいいんだよね。ここはですね、袋田の滝っていう名所です。滝の名所です。で、間違えて山に登っちゃいました。滝の配信はタイムシフトに残ってます。まだ勾配。早く鉄の階段まで行ったら絶対こけないのにな。日が暮れるよ。寒くはない。まだ寒くはないです。ただ頂上で風がビューって吹いた時は焦った。寒くて暗くなっちゃうね。早く行こう。多分ね、俺の予想あと20分ぐらいで降りられるはず。いや、これを小学校の遠足でここ登らせるなんか絶対ありえないね。絶対ない。絶対ない。絶対ないです。断言します。絶対ないです。絶対ありません。こんな危ないところ小学生が通れるわけねえだろ。バカも休み休み言えよ、本当に。こんな崖だぞ。落ちたら死ぬんだぞ。いや、配信じゃ伝わんねえんだよ。絶対ない。だって地元の子に俺会ってないもん、今日。地元の子がいる？通った？通ってないでしょ。あ、鉄が見えた。鉄階段じゃね？あ、鉄階段だ。もうすぐだ。もうすぐだ。鉄階段来た。ああ、助かった。このルートは通らない。
向こうの滝のど、あの、歩道、舗装されてるのはあるのよ。そっち側ならわかるけど、こっちは絶対ない。トイレもないよ。水もない。水道もない。あのまま進んでたらやばかったね。ああ、助かった。助かったよ。そうだね。家に帰るまでが旅だからな。ああ、楽楽。よかった。よかった。熊は出ないんじゃないかな。いや、もうだってあれだもん、手すりいらないもん。で、幅が、道幅がちゃんとしっかりして鉄だもん。よかった。マジで死ぬかと思ったよ。あぶねえ。ていうか、5時過ぎた？ここ5時で終わりなんだけど。入れんのかな？閉められちゃったかな？風船ありがとう。マジで40分過ぎてんの？どうしよう。俺今日旅館泊まりで、みんなわがまま言っちゃダメ。誰か余裕ある人アイテムくんで。俺旅館マジで今日は本気で旅館泊まりで、雑談がしたい旅館で。7000円なんだって素泊まり、料理なしで。バカありがとう。もうすぐか。それでもまだ高いな。バカラッシュありがとうございます。200人も見てくれてんだ、ありがとう。もしよかったらフォローお願いします。日本全国旅してます。地面見えてきた。いや、温泉入りたいよ。俺だってぐっすり寝たいよ。俺だって眠りたいし、ご飯食べたいよ、ちゃんと。パフェありがとう。俺だって雑談もやりたいよ。熊鍋？店長さんいらっしゃい。熊鍋？福岡はまだ行ってないっすね。今茨城です。大師の温泉。寝カフェ？今日も素泊まりで7000円するって言われちゃった。寝カフェか。花火ありがとう。10発ありがとう。来た。ハッチありがとう。みんな的には何？宿反対賛成なの？宿反対なの？賛成なの？ありがとう、ハッチ。ありがとう。第五の温泉。最後まで移動。みんなは反対なの？賛成なの？ありがとうございます、ハッチ。いつもありがとう。配信で宿とか甘えってさ。じゃあどうすればいいの俺は。じゃあ何が見たいか教えて。ああ、終わった終わった。着いた。なにこれ、くす玉？なにこれ、なにこれ、嘘嘘。200万配信おめでとう、ふわっち。おめでとう、ふわっち。パチパチだ。200万配信だって。嘘、花火来た、運営から。すげえ、運営から花火来た。ありがとう。うわ、粋だな、運営粋だな。すごいね、これだよ、ふわっちのかっこいいところ。これ全員に配ったのかな。今配信してる全員に配ったの？なんとか降りれました。ふわっち神ってるわ。
すごいね。これだよ、俺がふわっち頑張りたいと思うのは。運営が搾取をしないでみんなに還元するところ。いや、運営から花火来たよ今。え、これ全員に配ったのかな。200万配信すごいね。甘えは良くない。ハッチがそういうのか。え、ちょっと待って、展望台あるってよ。展望台行ってみね。ちょっと待って、みんな、展望台あるって。展望台あるっぽいよ、行ってみる。ねえ、展望台。これよ、これで遭難したんだよ俺は。これでさっき帰れなくなったんだよ。もう帰ろう。いや、服もね、パーカーが欲しいんだよね。ちょっと T シャツ1枚はさすがにアホすぎる。トラップだったわ。泊まるところ、郡山まで移動した方がいいのかな。郡山まで移動しようかな。郡山まで2時間ぐらい。あ、他の配信者ももらってるんだ。すごいね。はあ、どこだこれ。あれ、ここで合ってんのか。郡山行った方がいいかな。飲み物買いたい。やってねえ。マジか。喉乾いた。やってねえ。腹減ったな。うん。ああ、ありがとう、かぐらちゃん。風船50個ありがとう。まあ、5時までだもんな。ああ、よかった、降りれたわ。ちゃんと書いとけよ、これ、男泰山って何これ。これに登っちゃったんだよ、俺、男泰山って。誰か男泰山さ、調べてくんね。男泰山って何なの？これ間違って登ったの、これなんだよ、俺が。男泰山に登っちゃったの。何なんだろう。これハイキングじゃないよ、絶対。俺の予想ハイキングではない、絶対。ちょっと、水道、水。山？でも、いい景色だったね。男泰山って読むんだ。男泰山とか。桜が綺麗だね。水道なんで止められてんの？飲みたいんだけど。マジか。男泰山って言うんだ。有名なんだ。筑波山とかと一緒。結構有名な山なのかな。いやー、でもいい経験だわ。いい経験。いい経験でした。すいません、お探ししました。お探ししました。生きてます。きつい。どうやって渡ればいいんだ、これ。お疲れっす。地元では有名な山で、本当に小学生の。マジで言ってんの？さっきの登るの？小学生が。半端ねえな、茨城。虐待だよ。東京でマジでこれ登らせたら、マジで PTA 怒り狂うレベルだよ。東京でこんなの登ったら、冗談とかじゃなくて、マジで PTA が怒り狂って、ニュースになるレベルだよ。本当に。これを登ってんの、小学生が。事件だよ。俺からすると、これは。
いやー疲れた。いや下れてよかったマジで。本当に登るんだ。すげえな茨城。いやマジですごいわ。気合入りすぎ。お疲れっす、みんなありがとね。薬剤山って連れてきて顔だけ埋めないで埋めるそう。ん？ヤクザって山まで、ああ、女体山があるんだ。へえ。ああ、それで国体選手か。いや、でも分かりるな。うん。川の水って飲めないのかな。お疲れっす。どうする？郡山まで行く？タクシー乗ったらダメじゃん、せめて。わかった。お、もうちゃんと今回はアンケート通りにやる。じゃあいいよ。宿泊はしないよ。7000円で宿泊はしないけど、タクシーか歩きか選んで。タクシーかこっから40分ぐらい駅まで、タクシーか歩きか。もう絶対やるから。どっち？いや、やってみろよ、じゃあ。T シャツ、いいいい、このまま行っちゃう。タクシー？え、優しいみんな。タクシーいいの？マジで？歩き。歩き。タクシーいいの？タクシー。タクシー拾うか。よし、じゃあ、タクシー拾います。ありがとうみんな。花火ありがとう。いや、タクシー拾う拾う。やった、超優しい。やっぱ、ふわっちいいな、ニコ生と違うな。タクシー拾います。なんか景色綺麗でしょ、ほら。桜が満開で。うん。タクシー拾おう。いや、大丈夫、大丈夫。観光地だから絶対タクシーあるはずなんだよ。絶対あるから、観光地は。え？歩けって言われる？いや、だから多数決だよ。歩くかタクシーかだよ。歩くかタクシーか。絶対いるよ。絶対いるよ。観光地だもん。絶対大丈夫だよ。いい場所だね。あーなんか、あ、ボス。何飲む？何飲もう。スポーツドリンク飲みたいけどな。何飲もっかな。何飲もう。だから飲もう。だから飲みます。ポカリないわ。だから飲む。タクシーいるに決まってんじゃん。観光地だよ。もしタクシーが走ってなかったらやる気ねえよ。170円？だよ、新宿でもこんな値段で売ってねえぞ。ちょっとやりすぎだろ、170円は。いやいやいや、もうきつい。3時間ぐらいずっと歩いてんだよ。うん、水の方が良かったかな。いるいる。駅までだって40分で歩いて。いただきます、リスナーさん。いただきます、ヘビ。あ、うめえ。超うめえ。今まで飲んだだからで一番うめえ。行こう。タクシー拾おう。よし。ほら、車走ってんじゃん。ほら。一服したいね。灰皿。灰皿。うん。U ターン。毎日放送やってるよ俺。だって放送しないと稼げないもん。放送しないと稼げないもん。閲覧300ありがとう。ハートありがとう。大通りどこだ。携帯俺持ってない。
いっすー。やとつではないね。日帰り温泉。なんか甘い匂いするな。何の匂いだろう。桜かな。花火ありがとう。パソコン配信なんで。手編み同好会って老人たちが毎週登ってる。すげえな。ちょっと待って。自家製アップルパイとか超食いてんだけど。マジで？自家製アップルパイ？絶対うまいでしょ、これ。食いてー。マジか。自家製アップルパイ？よだれ出てきちゃった。食いてえなー。食いてえなー。自家製アップルパイかー。絶対うまいよねー。ああ、なんかこんなところで配信みんなやってんだろうなー。こういうところでさ、俺も大手になってさ、こういうところから配信してえな。みんな、あれだもんね、大手は。旅館泊まって、ホテル泊まって、のんびり。美味しかったよーって。ご飯美味しかったよーって。金梅さんとか、さとみさんとか、ひかるくんとかね。早く俺もあっち側行きてえよ。頑張ろう。タクシー来るっしょ、もうすぐ。ねえ。国道がどこなんだろう。国道どこなんだ。いいよね。旅を満喫、旅行を満喫してんだろうね。お羨ましいよ。俺は泊まってもいい？でも、あれだよ。いいよ。もうここまで来ちゃって。宿向こうの方になっちゃったから。宿向こうだから。一服はしたいな。嘘？チッシュさん来るの？マジっすか？本当に来ていただけるんですか？超嬉しい。俺今日リアツツ絶対ないと思った。マジっすか？マジっすか？まあ、オッズですけどね。さすがに荷物は。2、3日だったらいいけどさ。俺の前に日本中ぐるぐるだから。マジか。いや、不便なのが旅っていう言葉取り消したい。もうマジ恥ずかしい。かっこつけて。いや、旅っていうのは、古い辞書を引くととか言って、もうマジ、振りでしかなかったわ、あれ。振りだよね、壮大な。もう便利が一番だから。人類は便利を勝ち取ってここまで来たんだよ。うまい棒の工場あるんだ。うわー、行きてえなー。そうだよ。何が不便を味わうのが旅だよ。不便さを取り除いてきて、ここまで進化してきたのが人類だよ。てか、タクシーどこ？ タクシーどこ？マジで。マジで日暮れるぞ、これ。いや、俺、茨城好きだよ。茨城大好きになった。人が優しい、みんな。人が。茨城のね、なんだっけ、袋田？袋田だね。ああ！灰皿ある。ここで一服します。ここで一服しましょう。ていうかさ、誰ともすれ違ってないってすごくねえか。ああ、観光案内。今どこにいるんだ？現在地が、袋田の滝。駅はどこだ？駅向こう。大志温泉がいいって言ってたね。リンゴ。ああ、なるほど。日立。はあはあはあ。こういう感じなんだね。はあ、随分遠くまで来たな。人いないね。トイレとタバコ吸わせて。おしっこしたい。
ちょっと待ってて。トイレ行ってくるわ。トイレ背景にタバコ吸うのダセーな。せっかくだからね、茨城のいいところ伝えないとね、地元の人に怒られちゃうから。風景綺麗なところ映そうね。手洗ったよ。はい、今おしっこ、もうおしっこは男早いよ。今ね、茨城の、袋田ですね。袋田にいます。なんかテーマソングとか欲しいな。でさっきチッシュさんだっけ、チッシュさん来るって言ってなかった、今からそっち行くわって。いや、地元の人からしたら地元はやっぱ愛があるよ。俺も成田に愛あるし、地元はやっぱさ、あのね、来て、田舎ほど来てほしいもんだと思うよ。俺もね、成田に有名人来た、成田さんとかさ、空港とかいろいろ見てもらいたいもんね。うん、そうですね、北関東から、北関東っていうかもうそのまま福島行っちゃおうと思ってますね。福島は関東じゃないんだっけ、福島までか関東違うか、茨城までか関東か、福島は東北になるのかな。俺は地理弱いからさ。折りたたみ自転車、自動自転車か。いやー、歩くよ。世界に行く時の練習だから。なんだろうね、水戸のより電波いいね。寒くなってきたな。寒い。ていうかユニクロがねえんだよ。水戸駅の服高いんだよ。やっぱ水戸ってさ、ほら、茨城で一番栄えてるとこでしょ？ないんだよ。え、俺全世界制覇する中の練習なんだよ、日本一周って。日本編が終わったら世界編が始まるんだよ。うん。ヒッチハイクすればよかった。ヒッチハイクすればよかった。あ、薄いダウンいいんだ。いや、パーカー着たいんだよね、パーカー。一枚羽織りたい。寒すぎる。全部行く。全各国制覇。うん。
全各国一生涯かけてだよ。あのこんなねあれだけど、配信で全部映したい、全部の国を。世界編どっからさ、いやとりあえず日本を終えてからだと思うよ。今何言ってもね、誰も信じてくんないか、まだ言うタイミングじゃないと思う。でもあれだよ、今回の日本編終わったら俺ノンタンと結婚するから、うん、2年ぐらいは休もうかなと思ってる。うん、いや死なないよ、人間はそう簡単に死なないし、簡単に死ぬんだよ。そう簡単に死なないし、簡単に死ぬんだよ。大丈夫だよ、みんな死ぬんだから。うん、筑波の方が栄えてんだ。そうだね、早く結婚したいね、のんちゃんと。いやー、誰かと比べるなんて、そんなもう石川の隆起なんか伝説だし、うなちゃんマンも誰も、金梅さんも全員伝説なんだよ。じゃあじゃあじゃあ自分のことだよ。人と比べても、あの人たちは積み重ねてきたものが違うんだから、俺なんかとは。それこそ10年プレイヤーでしょ、みんな。みんな長いんだよ、本気でやってるんだよ、鮫島さんとかも。俺学ばせてもらってるよ。真似事でしょ、日本一周の旅なんか。うん、飲んだん彼女だよ俺の。うん、4次元4次元。俺のフェイスブックとか見れば、のんたんの写真載ってんじゃないの、ツイッターとかフェイスブックとかインスタグラムとか。初見さんありがとう、アイテム。いや、タバコうめえな。うん、3次元も。ねえ、鳥の鳴き声が。これから福島行こうかなと思ってますね、ワンコさん。初見さんいらっしゃい、楽しんでってください。おお、キムタクさんどうもどうも、旅始まったよ、旅始まった。懐かしいね、キムタクさんにはお世話になったかな。四国行ったらまたよろしくね。今茨城ですね、5日目か今日な。寒い寒いけどいいよ、誰もいなくて旅って感じだよ。車持ってないんすよ僕。そうだね、予防接種とかもしないとね。原発はごめんね、配信回さない、行くけどごめん、個人的に行かせて。あの嫌な思いする人がいたら嫌だから。福島の原発は絶対見に行くって決めてるんだけど、配信回さない、ごめん。あのだからそれは放送で言うから、今日休み取るって。それはあの和道じゃなくて始末坂道として行きたいのよ。だからあの配信は回さない、それは本当申し訳ない。近く来たら次は闇将軍の家行こうぜって。黒黒は失敗したから。あったかくないですよ、寒いですよ。あ、まあ北海道に比べたら。うん、郡山から行くのか原発に。うん、郡山行って、郡山ね、光くんもスパーリングやってくれるって言ってるし、あのカッシーには暗黒ラーメン食べさせてくれるって言ってるし、車も出して
家も使っていいよって言ってくれてるし、あとね、エナタズも絡もうよって言ってくれてんの。あとふわっちやってる福ちゃん、ニコ生出身の福ちゃんにも会いたい。福ちゃんはまだアポ取れてないんだけど、この3人と約束してるから、あの福島長くなると思う多分。うん、原発周辺はデリケートだから、まあ、語るよ、語りはするけど、トークとして。だけど、冷やかしだと思われたら失礼じゃん。だから、自分で行ってみた感想みたいなのを話そうかなと思って。うん。それだったらさ、誠意は伝わるかなと思って。うん。だからそれはね、配信者としてちょっと申し訳ないんだけど、いろいろ考えて、行かないのも間違ってるし、配信回すのも違うかなと思って。うん。それで不快に思ってる人がいたら嫌じゃん。うん。なんだよ、ネタかよ、みたいな。うん。俺らの被害受けたのをネタにすんのかって、それで全員飯食ってんのかって思われたら嫌じゃん。だからそうじゃなくて、その、なんつうの、日本の被災っていうのをちゃんと理解したいんだっていうふうに。うん。それでね、それを話す、経験を話すっていうことは多分伝わると思うから。風船ありがとう。だからそういうのを見てみたいんだよね。実際住んでる人がいたら話しかけてさ。わかんない。入れない。そう、入れないのも経験だと思うし。うん。わかんないよ。もしかしたら向こうに行ったらさ、いや、伝えてくれって言われるかもしんないよ。カメラ回してくれよって言われるかもしれないじゃん。話してく中で。だからそれも全部経験だと思ってるから、失敗？入れないっていう失敗も、人が住んでないっていうのも失敗じゃないんだよ。俺にとっては。ネタじゃないから。それがリアルなんだよ。うん。入れないのもだから、あれじゃん。知らないわけじゃん、俺は。いや、今入れるよってなったらなったら新しい情報だし。いや、どこでもやんない。俺、ふわっち以外の配信今やってないから。バースデーケーキ？何の話？うん。うん。そうだね。喋らないかもしれないですね。うん。おー、ありがとう。ありがとう、キムタコさん。ありがとうございます。頑張ります。みんなのおかげでずっと支えてもらって、ここまで来れたんで、今までずっと支援されて来れたんで。今まで本当に応援してくれた全ての人に感謝します。本当に。そうだね、風評被害が再加熱してもあれだから、まあ語らないかもしれない。ハッピーなニュースがあったら語るよ。復興してたよとか、除染成功してるよとか、頑張ってるよとかはいいと思うけど、あんまりネガティブなことは。銚子の海も良かったしね、犬坊も良かったし、水戸の納豆も美味しかったし、人も良かったな、千葉でいろんな人に出会ってね、楽しいよ、楽しい楽しい、命を使ってますね。チッシュって何？わらの納豆じゃなくてね、納豆定食でツイッター見てみてよ。もしよかったら。ツイッターにアップしてあるから、さっき。3時間ぐらい前？どれくらい前だ？お昼ご飯でね、ごちそうになったの、リスナーさんに。6月に捨て頃のイベントが東京であるから、戻ってこないといけないの。だから、行けるところまで行こうと思ってるね。あ、さっき突に行くって言った人ね、ジッシュさん。
納豆食べましたよ。美味しかったっすね。大豆の味がしっかり効いててうまいよね。日本人って大豆好きだよな。豆腐でしょ、納豆でしょ、醤油でしょ、あとなんだ、あ、ありがとう花火かぐらちゃん。なんだろう、あと大豆何がある。醤油、納豆、みりん、おからって大豆だっけねえ。寒いなマジで。どうしよう、服も確保しねえと。福島会津のソースカツ丼、オッケーオッケー、食べてみる、ありがとう。そういう情報いいね。郡山と会津は違うの、遠いの。会津は、郡山と会津はどういう距離感なの。こっからだと会津に先に行った方がいいの。豆乳もそうだね、会津に先に行った方がいいな。会津行くけど、その今その袋田にいるんだけど、50キロ離れてんの。郡山から会津に行くんだ、オッケー。郡山から会津ね。会津って会津若松って呼ばれてるところだよね。行くか、そろそろ一服終わり。よし、旅だ。よいしょ。よいしょ。行こう。初見さんいらっしゃい。楽しんでってください。日本全国旅してます。ワドです。旅人です。よろしくお願いします。面白かったらでいいんでフォローしてください。コメントありがとう。アイテムありがとうね。今日は、いや、このまま郡山行こうかなと思って。確かに電車が8時にあるっていうから、8時まで雑談する感じだね。寒くなってきたら服が欲しいな。千箱のカモ、千箱のカモ、え、おー、マルさんありがとう。マルさん、リアトしてくれたリスナーさんです。ありがとうございます。お忙しい時に。すいません。短い間しか会えなかったのに。ありがとうございます。朝の人、朝の人。ありがとう。うん、ヒカルくんとも会うよ。1万人はまあ、無理って言われるけど。無理なことにね挑戦しないと配信者じゃないでしょ。フォローありがとう、ニコ生ミエさん。そう、でもやるんだよ。不可能って思ってるでしょでもやるんだろう、でもやるんだよねえ。なんでこんなことやってんだろうって、でも やるんだよ。うん、やめちゃえばいいじゃんって、バカみたいでしょって、でもやるんだよ。そう、でもやるんだよ。
いやー、古民道具展示だって。ああ、鴨食べたよ。美味しかったよ。ベルギーのソーセージ、ノルウェーサーモン。すっごい高級なお店だった。美味しかった。サーモンも抜群に。ソーセージも全部美味しかった。リゾットも。ぜひぜひ。すいません、タイミング合わない時だったのに。有言実行っつうかさ、なんだろう、できないかもしれないけど、もっと難しいことと戦ってるやつっていっぱいいると思うんだよね。勝つか負けるかわかんないけどさ、戦うこと、姿勢みたいなのを失ったら終わりじゃん？自分で言ったわけだから ね、誰が決めたわけでもないしさ、自分で決めたことだから、俺も無理だと思ってるよ。ねえ、服欲しいっすね。旅人っぽい服が欲しいね。マントみたいな、本当に。もう、毛布に寝切るぐらいの。桜綺麗だな。マントが欲しい。編集長さん、どうもどうも。諦めないっつうか、なんだろうな。バカなんですよ 目標設定100人とかでちょうどいいはずなのに。多分ね、日本全国一周回って100人行くか行かないかなんだよ、俺の実力だと。でも今の自分超えたいんだよ 本当に。大手になって帰ってきたいの。そう。多分、1万人誰もやったことないし、やったら確実に、すごい、なんか、みんなが味方になってくれるはずなの。ワドを叩くやつがいたら、いや、お前、ワドは1万人やったよって言ってくれると思うんだよ。ワドはクズかもしんないけど、約束は守ったよって。約束は守ったよって。いや、ダメなの。一人一回なの。20回突するのは構わないんだけど、一人1カウント。だから、1万回リア突じゃないの。1万人リア突なの。上着持ってこなかったんだよ、バカだから。そうそう。駅はどこだ？まあ、どうだろうな。まあ、諦めたら叩いていいよ。諦めたら叩いていいよ。応援はめっちゃ嬉しい。あ、店やってるじゃん。こんばんは、ゆうちゃん。いらっしゃい。泊まるとこはどうしようかな。まだ考えてないかな。郡山に行ったら満喫とかあるんでしょ？都市なんでしょ？ありがとう、応援。嬉しいです。ありがとう。今ね、袋田です。袋田ですね。あ、初見さんありがとう。面白かったらフォローしてください。バドです。日本全国回ってます。ねえ、ほんとだね。心が洗われるようだね。みんなやっぱ人がいいもん。挨拶はしっかりできるし、気さくだし、優しいし。そう、環境が人を作るんだよ。郡山に満喫ある。ああ、じゃあそうしようかな。郡山の満喫泊まろう。でも旅に出ると布団のありがたさとかシャワーとか洗濯機とか電気とか Wi-Fi とか全部ありがたく感じるよ。できることが限られてくるから、充電ね、どっかでやんないととか、泊まらないと体休めないとって。そうだね、暗くなってきたね。
真っ暗になる前に駅に着きたいな。駅はここか？違うか。茨城と言ったら暴走族。キャンプはやったことないな俺。蕎麦屋さんがいっぱいあるね。蕎麦屋もうやってないのかな。ほっこりするね。 おばちゃんがよく話しかけてくれるね。どこどこいいよって、どっから来たのって、何やってるのって。パソコン持ってると話しかけられないけどね、パソコンしまった瞬間にみんな結構話しかけてくれる、おばちゃんは。日本一周は俺は3、4年かかると思ってるね。3、4年かかると思ってる。旅終わったらのんちゃんと結婚するんだ俺。本当はね、こういうのは20代でやるべきだったよな。ありがとう！ニコ生アーミー A さん、ありがとう。ありがとう、花火。うん。花火パチパチもありがとう。赤いカバンはね、重たくて諦めた。無謀だった。このカバンじゃなきゃ無理だったよ。リスナーさんが教えてくれたんだけど。若い時にやるべきだったね。ナンパもらってる時できないよ。うん。少なくともカメラは回せないでしょ。無理無理。のんちゃん15個上。そうだね。まあでも今しかないと思ってたから、こうやって配信でご飯食べさせてもらえて、みんなにね見てもらえて、ここで諦めたらのんちゃんと会いたいよ俺。毎日 LINE してるよ、充電してる時に。うん。快活クラブ郡山、ああじゃあ快活使おうかな、快活にしようかな。のんちゃん若いよね、美人だよ。うんとね、旅の期間は1万人のリスナーさんとリアドするまで。うん。今近所にいるんだけど、お母さんカレー持って行ってあげなんて言う。え、マジで？え、カレー食っていいっすか？本当に？あ、ご飯お腹空いたから食べたい。手作りのもの食べたい、マジで。あ、それは差し入れ禁止なんですけど、その場で食べていいなら食べたいっす。マジっすか？シャリで来たさん。マジで？いる。お母さんの手作りカレーいる。うわぁ、超楽しみ。あったけ。うん。ありがとう。え？いやあ、食べたいっすね。袋だ。これ右か左かわかんねえな。駅どっちだ。すいません。すいません。あの、袋田駅はどちらの方にあ、このずーっとまっすぐ行ってもらって。こっち側ですか？はい。あ、ありがとうございます。それでもうすぐ着く感じです。ああ、すぐは着かないな。歩いてどれくらいでしょうか？30分。もかからないと思いますけど。ありがとうございます。すいません。まっすぐ行って、はい、信号を越して、はい、ちょっと坂を上がって信号のところをちょっと進んで、はい、左に。あ、
ありがとうございます。30分ぐらいでって、日が落ちる前に駅には着きそうだな。なんとかなりそうだ。これ道路側だから。温泉か。カレー楽しみだな。何カレーだろうね。お母さんのカレー何カレーだろう。あれ、コメント止まった。見れてる？なんだろう、コメント止まったな。ん？電波ある？見えてる？見えてますか？あれ、コメント止まった。ちょっと待って、電波がない。あ、ごめん、俺のパソコンのやつが止まったから、あのコメントがね、テチュのコメントで止まってるんだ。ここでフリーズしちゃってるから、ちょっと一回更新します。今携帯電話で見たらコメント進んでたんだけど、あの一回落として、あの再起動します。あ、来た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 わ。ごめん、来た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 、更新されたわ。よかったよかった、コーマ続けます。うん、嘘、マジで。まあまあまあ、いいよいいよ、まあ、しょうがない、いいよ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 、全然。嘘って本人認めてんならいいじゃん。なんだ、初見ではないんですが、あんまり今までじっくり和道さんの配信見たことなかったんだけど、この企画すごい応援してます。あ、ありがとう、リサポヨさん。フォローよろしくお願いします。フォローよろしくです。いや、もういいじゃん、いいじゃん。嘘だって言ってんだから冗談でしょ。あんま責めないでよ。うん。いいじゃん。カレーぐらいコンビニで売ってるし。うん。出るよ、マナシーさん。出る出る。なんだ、ボケるな。ねえ、香川さんも体張ってきたから今大手なんだもんね。俺31で5月の21だから、もう1ヶ月ぐらいでね32になる。そう、お好み焼き、もうすぐ32になる。今年2だね、うん、まあまあまあいいよいいよ。ありがとう、同い年だ。頑張りましょう、同世代で。30代盛り上げましょう。そうそう、野田総理、石川紀之がタメかな？あの、関慎吾さんとか。で、一個上が、香川さん、鮫島さんとか。そう、ゴミの世代って呼ばれてる。なんかね、多分ね、1985年あたりに隕石かなんかが落ちて、ゴミが大量に生まれたんだよ。ゴミクズが。すごいと思わない？野田総理、春樹、石川紀之、鮫島、香川とか。そう、ゴミ世代だよ、ゴミ世代。一応ね、荷物になるから、食べられるものは差し入れ OK なんだけど、リスナーさんからいただいたものを捨てたくないっていうことでお断りしてますね。うん。みーさんいらっしゃい。香川さん1個上かな？海老蔵さんはもっと上だったと思う。エビゾウさん3つぐらい上じゃないかな。エビさん上だよ。うん。はいはいはい、ひろゆき金梅、それがね、上の黄金世代だね。うん、上の黄金世代。みどりさんとかもその世代じゃなかったっけ。そう、アイラはだって35だよ。あ、本当年齢は27って言ってるけど、本当は35なの。だから上だね、アイラは。
暗くなったね、急にね。パルパルは一回ぶん殴ってる、俺。大っ嫌い。俺のリスナーディスったから、そう、人のリスナーにケチつけるのは最低だよ、つってぶん殴ってきた。とちぎも行くよ、おみーちゃん。アイラ35だよ、今。そうだよ。酔っ払うと教えてくれるよ。だって27がさ、31とかの俺にさ、タメ語使ってくる。ワードさ、言ってくるわけないじゃん。最初からそんな感じだもん。そう。で、お前は俺より上だろう、つって。バレたか、とか言って。35だよ、とか言ってた。でもね、35であの美貌保ってんのはすごいと思うよ。うん。ぜひぜひリア凸お願いします。お待ちしてます。僕も北海道も楽しみなんだよ。昔からお世話になってる人ね、何人もいるの北海道は。ねえ、もう家泊めるよとか言ってもらってたりとか、案内するよって言ってもらえてるから、北海道、あとね、岩手でもね、宿とかあの車とか出すよって言ってくれてる。うん、あ、そうだね。新野町の方が上だね。うん。新野町も若いかんね。作りが。イケメンだかんね。若々しいよ。おしゃれだし。新野町だから横に並んだこの人、年下に見えるなと思ったもん。肌も俺より綺麗だし。日本全国回りますよ。日本全国回ります。暗くなってきたな。怖いな。暗くなるとやっぱ怖いね。急に静けさと寒さが来た。テルチャンピオンは24。うん。そうだね。40代のその黄金世代と、30代の黄金世代。第何期っていうかわかんないけど。でもね、配信者は年齢順っていうよりもね、配信始めた順なんだよ。芸人さんに近い。今はね、東京からスタートして千葉、茨城だからね。うん。行くよ、行くよ。函館。北海道は長めに滞在する予定。駅どこだ。そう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 、そうだよ。昔からリスナーさんね、たくさん抱えた方が有利なんだよ、インターネットの世界は。キャリアの長さがね、一番重要な。水戸の印象、水戸の印象か。うんとね、俺、正直言うと、水戸もっと田舎だと思ってたんだけど、全然都会だった。だけど、そのね、人柄はやっぱりね、あったかいんだよ、とにかく。なんて言うんだろうな。その、リア凸の人だけじゃなくて、街中のおばちゃんとかも気さくだったし、すごい、なんて言うんだろう。あったかい街だなって思ったよ。本当に。なんか、なんて言うんだろう、東京じゃ絶対考えられない人柄っていうか、すごいその温かみを感じた。うん。なんかね、やっぱりね、その太陽があって水がうまくて、食い物があって海があって、魚がうまくて、で空が開けてて、これがね、人間の生きるってことなんだと思う。これ絶対関係があると思う。東京ってね、遊ぶときはいいんだけど、住んでると肩が凝るんだよ、本当に。圧迫感っていうかね、人の念みたいなものがドンってくるの。新宿とか、池袋とか、そういう街って。うん、納豆食べたよ。ツイッター見てみて。ツイッター見てみたら、写真載せてあるから、食べてるものは。うん。そう。あとはやっぱ自然だよね。まあ今日もね、水戸じゃないけど、すごく、なんだろう。
日本の三大滝って呼ばれてる滝を見れたし、山の怖さも分かったし、うん、面白かったね。あとやっぱりそのなんだろう、配信好きな人がリアドしてるわけですよ。ねえ、配信のことを楽しく語れるって俺にとって何より楽しいことなのね。配信見るのも好き、やるのも好きだ。だからさ、こうなかなかその配信が原因で人間関係崩れてるけど、何人もその理解してもらえなかったりしたけど、あのこの人たちは仲間だなって思った。楽しそうに話すのみんな。波動さん、台本って本当にあるんですか？あるんですか？台本ってあるんですねって本当に言うのよ。うん、なんかこうそのそういう会話とかも面白いのよ、うん、そう、誰々はどんな人なのかとかさ。あれバス行っちゃったよ、バス行っちゃった。袋田小学校、うお、学校の階段みたい。すげえ、小学校が学校の階段みたいじゃない？うん、まあ、誰とは言いませんけど誰とは言わないけど、学校の階段みたいだね、小学校が。ワクワクするね、うん、平屋のその小学校いいね、のどかだよ、こんな小学校いいよね、うん、趣味とか一緒だしさ、やっぱいいよ、配信が好きな人がさ、なんかこう集まって飯食ったり語ったりいいよ。ジョイ君もさ、シャイだったけどさ、配信好きなんだなと思ったもん、わざわざ来てくれて嬉しいじゃんねえ。夫婦で見てる人もいればさ、ずっと応援してくれてる東京のさ和道旅団のメンバーもいるし、わざわざさ犬吠埼っていう銚子のところまでさ、水戸に住んでる人が迎えに来てくれんだよ、片道2時間半の運転。うん、そんなのないよ、そんなのないよ、本当に配信の力だよ。うん、配信が持ってるパワーだよね。あれ、ここどっちだ？袋田駅は、ああ、右行って左だ、もうちょいだね。いや、ずっと見れないって、ラクダさん結構見てるな。俺はね、結構ね、ラクダさんがね、なんかドレさんに怒られてるのを見るのが好きなんだよね。多分ね、ラクダさんはね、夜の人なんだよ。そう、時間帯が合わないんだと思うよ、ずっと見れないっていうのは。そう、ドレさんとラクダさん、なんかね、ラクダさんは俺には全然文句とかアンチとか全然しないのに、ドレさんにやたら立てつくから、ドレさんピキってるんだよね、いつも。なんでラクダもドレさんに噛みつくんだろうとか思って。このやりとりが結構笑えるんだよね。パルパラクズだよ。うん。まあ、あいつ嫌いだよ。まあ、ぶん殴ったからもういいんだけど。駅着くかな、電車何時だろう。郡山、袋田から郡山の電車何時だ。ドレさん話しやすいんだ。あー、そっかそっか、だから本音トークができるのか、なるほどいろんな楽しみ方あるからね。でもドレさん今の発言喜ぶと思うよ。ドレさんには話しやすいんだよって。ツイッターフォローありがとうございます。あと6分で来る？マジで？ツイッターフォローありがとう。あとフェイスブックもやってるんで、フェイスブック、LINE、ツイッターフォローしたい人、あの申請飛ばしてください。 LINE を登録許可を押す人は、あの小手半教えてくれた人とか
ふわっちのリスナーですって教えてくれた人しか許可をしてないです。よろしくお願いします。あ、6分じゃ間に合わねえな、これ。絶対間に合わねえわ。うん。いや、どこに住むかを探す旅でもあるのよ。どこに住もうかを決める旅。まあ、地球に住んでればいいじゃん。同じ星に生まれて同じ星に住んでるんだから。どこでもいいよ。のんちゃんとキャッキャできるところだったら俺どこでもいいから。あとネットが繋がってればね。キャスはやらないです、僕は。フワッチャーです。暗いね。あー、真っ暗だな。怖えよ。見てこれ。超怖いよ。やっぱ光がないって怖いな。こんなに怖いのか。なんでお前一緒に住むんだよ。住まねえよバカ。住むわけねえだろ。もうちょいか。郡山行ってゆっくりしたいな。ちょっと疲れ抜かないとまずいな。これバッテリー大丈夫ですか。バッテリーはもう一本あるから電車来るまでできると思う。花火ありがとう。トルボクさんありがとうです。フッツも了解です。ありがとう。俺は酒は飲まないって言ってたけど、飲んでほしいっていう風に言われたら断れないよね。やっぱ一緒に酒が飲みたいって言われて、うん、明日水戸なんだけど午後は雷雨あるかも。だから水戸付近なら、水戸にはいないよ俺。もう福島行っちゃう。各駅じゃもう郡山行けない、うん、みんなフォローしてくれてありがとう。 Facebook はまだ5000人しか友達になれないんだって。 Facebook はだけど、なんだっけまだ空き全然あるから、300人しか友達になってないから、もし Facebook でもつながりたい人いたら連絡ちょうだい。花火ありがとう。ツイッターフォローありがとう。ありがとうね。うん。ファイト。おー、前坂さん。いらっしゃい。これどっちだ？なんか川になったな。すっごい景色だね、これ。すごくない？映画みたいだね。映画みたいだよ、ほら。すごくない？逆にね、おー、ぬこさん、ありがとう、頑張るよ。ありがとう。ちょっと待って。だったらさ、旅館泊まってもよくなかった？だったらさ、花火こん、ちょっと待って、花火1万円分になったじゃん。だったらさ、だったら旅館泊まりたかったんだけど俺。なんなん本当に。なんなん本当。まあ、雑談できたからいっか。雑談できたから。みんなとコミュニケーション取れたしね。ダメなの？なんでさ、お前らそうやってさ、なんで俺のこといじめんの？なんで、ちょっと、頑張ってるじゃん。初見さんありがとう。花火ありがとう。がん、なんなん、ちょっとぐらいいいじゃん。うん、そっか。まあしょうないよね。この雑談がいいのか。俺も雑談好きだから久々喋れてすっきりしたよ。スロット配信はいいかな。なんかその田舎のさ、なんだっけ、田舎の温泉街とかのさ、なんかさ、すっごい古いスロット屋さんとかあるじゃん。パチンコとかも指で弾くやつとか、ああいうのやりたいね。うわ超怖い。これ超怖くない？
心霊スポットでしょ。心霊スポット、のんちゃんとの結婚式のために俺結婚式は開かない、冠婚葬祭あの関わらないから、あの冠婚葬祭はやらない、であのなんつうの、俺たちのオリジナルの結婚式をやるから、和道式結婚式、リスナーさん集めてどんちゃん騒ぎするから、あ俗に言う結婚式は絶対やらない。え、こっちで合ってんの？え、ちょっと待って、これが通ってるってことは駅、え、これが通ってるってことは駅、え、そう、え、駅どこ、え、どこだ、合ってんのこれ、どこ、線路またいたらダメじゃない、え、絶対違うんすよこれ、え、あ、すいません、はい、あの駅を知りたいんですけど、袋田駅ってどっちでしょうか、です、あ、こっちですか、ありがとうございます、マジか、これ駅前の通りか、写真は撮るよ、記念に、のんちゃんのウェディングドレス、怖っ、いや、マジで俺、肉眼で見えねえ、やばいこれ、肉眼で見えないんだけど、やば、ライトね、これが駅前の通りか、なんか良かったな、今の中学生、青春って感じだな、元気が良くてね、いいな、お付き合いして半年ぐらいかな、すごいね、駅前の通りでこの暗さだもんね、おでこライトはね買わない、もう実はね心霊配信で心霊スポットで俺一泊したんだよ、でライト9000円分のいいやつ買ってあるから後ろに積んであるんだよね、実はライト出す、これライト出した方がいいかな、爽やかだったね、なんかのんちゃん無職、俺配信料、うん、のんちゃん無職だよ、寒い、まだどこ泊まるか決めてないから、あの何、郡山について考えようと思ってる、真っ赤に飲もうかな、マックス缶コーヒー飲む、久々飲むか、真っ赤に飲むわ、のんちゃんもともとリスナーさん、のんちゃんとやったに決まってるよ、うん、彼女だもん、リスナーさんだよもともと、オフ会で出会ったの、いや本当だよね、でもまあ懐中電灯心霊配信の時撮っておきたいから、マックス缶コーヒー、くら、もともとリスナーさんだよ、そう、120円、ここはほっとかった、オフパコはしなかったね、パコったの4回目ぐらいかな、あったの、あって4回目ぐらい、5回目ぐらい、4、5回目ぐらい、うん、リスナーさん迎えに来てないよ、酒の自販機あんだ、それって OK なのかね、あんまったるいよ、練乳入ってるからね、何年ぶりだろう、ガキの頃よく飲んだけどね、マッカンってみんな知ってる、これマックス缶コーヒー知らない人いるのかな、あ、電車の音がする、すげえ電車の音がする、すげえなんかトトロみたいな世界だね、最近見ない、467かな、47か、うん、15個上47だね、うん、
なんで変態なの？マックス缶コーヒー北海道では絶対売ってないね。あ、駅あった。あ、あ、止まってる駅。マジか。無理か。無理なのか。やばい。電車来てる、電車来てる。電車来てる。あー、マジか。マジか、ニアミスか。マジか。やだやだ。1時間も2時間も待ちたくない。あやはー、マジか、マジか、マジか、行った。マジか、待って、電車。待って、待ってよ。マジか。目の前で行かれた。マジか。ここなんもねえんだよ。これが、これ駅員さんいないんだよ。てかタクシーいなかったな。マジか、やられた。嘘だろ。次、駅員さんいないんだよ、ここ。だから切符も買えないんだよ。無人駅なんだよ。マジかよ。目の前でやられた。いやー、窓通。9時。それ郡山行くの？郡山行くの？マジか。悔しい。郡山行くのかな？なんかあれだね。なんか田舎の駅って感じだよね。でもかっこいいよね、作りは。カップルとかが手つないだら絵になるよね。最悪。え、あと何分？次は何分で？ログハウス風だね。一服だな。いやー、やっちゃったな。結構歩いたね。充電するとこ？充電したらさすがに泥棒じゃねえか？さすがに泥棒だな。ちょっとやめとくよ、それはマナー違反だから。多分コンセント探せばあるだろうけど、さすがにマナー違反だろ。充電 OK みたいな。どっかあるか。いや、泥棒だな、完全に。いやー、田舎の駅って感じだな。田舎の駅。田舎の駅だな。いいね、こういうの。旅って感じだね。じゃあ、一旦休憩なんで、出席確認取ります。手挙げてください。ネギ泥棒になっちゃうね。1時間か。OKOK。KP、出席確認取ります。手挙げお願いします。カブニートいらっしゃい。ハッチいらっしゃい。ネクいらっしゃい。ニアいらっしゃい。レクシーいらっしゃい。あ、ちょっと早い早い早い。人数多い。人数多い。対応できない。ちょっと、人数多いな。人数多いな。人数多い。読めなくなった。生まれて初めてじゃん、読めなかったの。あ、ダメだ、読めないわ。生まれて初めてだわ、読めないの。ごめん。多すぎる。読めない。みんな、ありがとう。みんな、ありがとう。多すぎる。お、のんちゃん見てんだ。ありがとう。今、閲覧いくつなの？閲覧いくつなの？みんな、ありがとう。すごいね。勢いパなかったね。ドッカンときたね。すごいね。まあ、ゴールデンタイムでこんだけ見てもらえるんならありがたいよな、ほんと。じゃあ、KP。363も見てんだ。すごいね。ありがとう、みんな。すげえわ。ありがとう、KP。いやー、旅のおかげだな。うめえ。あんま。あ、でも疲れてるときうまいわ。あ、でもね、昔の方が甘かった。今そんな甘くない。改良されてる、これ。もっと甘かったもん。おー、ほっこりさん、ありがとう。ハート20個、ハート20個ありがとう。昔のも、いや、甘いんだよ。
甘いけどさっぱりしてるの。もっとベトベトする甘さだと缶のデザイン全然変わってる。あのこのなんつうの貴重なね、実は検索したらわかるけどマックス缶コーヒーはね、そのこう配色とか変わってないだけで全然変わってるから調べてごらん。マックス缶コーヒーめちゃめちゃ変わってるデザイン。ハートありがとう、ありがとう。うん、もともと俺千葉だからマッカンは売ってるんだよね。ハチハトありがとう。今ね、袋田駅だね。袋田駅で郡山に行きます。電車何分なんだ。うん、1万人リアトズやるよ。野前さん風船ありがとう。どっかに泊まりたかったな。ミルクが分離してて振らないとダメ。マッカンはでもね、まずい。もっと強烈な甘さだったの。もうね、びっくりするぐらい甘かったのよ。もうなんか練乳絞って入ってるぐらいの。うん、高山さんいつもありがとう。高山さんがあの送ってくれた人だよ。あの俺をその犬吠埼で困ってた時にあの水戸から来てくれた人、水戸まで送り届けてくれた人だよ。こんばんは。日本全国回ってますね。郡山まで2時間30分ぐらい。ちょっと外で喋ろうか。昔はただのいじめのような味だったねえ。すごかったよね。定期だったよね。はい、あ、すいません、ごめんなさい。はい、あ、大丈夫です。すいません、申し訳ないです。いや、見てたんですけど。え、見てた。うん、9月見てて。え、リスナーさんですか。いや、違う、リスナーなんですけど、たまたま見てたら、はい、袋田で撮ったから。えぇ、ー、いや、声入ってますよね。声入ってます。あ、こっち映ってないけど。わ、わかりました。え、誰も来なかったんですか、そのカレーとかの。カレーは、あの、嘘だっていうことで。あ、ちょっと待ってください、鏡で映ってたかな、窓で。どうしよう。仕事中だったから。ああ、なるほど。ちょっと移動します。外でもいいですか。そうだったら鏡映んないんで。はい。すげえ。すげえな、生放送って。え？一人も今日は来てないですね。ありがとうございます。ありがとうございます。ご支援いただきました。ありがとうございます。ちょっと待ってください。あの本当につまらないものなんですけれども、ありがとうございます。今後ともよろしくお願いします。はじめまして、ワドです。これどっか、この辺地元なんですか。そうです。ああ、いいとこですね。で、今から郡山、今から郡山の方にお伺いしようと思ってますね。はい、タバコ灰皿ないですか、どっか。そっちの方でなんか吸ってましたけど。ない。あ、じゃあこれ缶開けちゃいます今。あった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 。うん。完成。すごい。地元なんですか、この辺が。ちょっと20分ぐらい。ああ、いいっすね。あの、いや、あれ、本当に小学生とかが登るんですか、あれ。いや、登らないでしょ。登んないっすよね。めちゃめちゃ険しい、あれで。生放送そんなに見ないんですか。その、偶然ふわっち、うん、お店やってるから、お店やってて、はい、見てて、はい。すいません、お忙しいのに。すごいですね、1万人。はい、一人でも達成になれればこれ。これちょっと持ってみます。これ背負ってますよ。やばいですよね。すごい。よく嘘なんじゃないのとか、軽いでしょうとか言われるんですけど、めちゃめちゃ重たいです。あれ電波来てる。来てるね。
なんだ。ああ、LINE が来た。LINE 登録ありがとう。うん。ありがたいっすね、本当に。ありがとうございます。お忙しいのに。コメントしようかなと思っても、はい、もうあれが流れちゃうと、はい、誰だかバレちゃう。あ、そうっすね、そうっすね。だから、バレたくない場合は今書かない方がいいっすね。はい。ちょっと音消しますね。うん、男山登った甲斐があったね。霊山、霊山なんですか。なんか霊山らしいって今。あ、じゃあ本当にパワースポットなんだあそこ。あ、男山じゃないんだよ。男山多分次の山なの。南泰山。南泰、あ、南泰山だ。そうだ、男山じゃなくて南泰山か。俺が登ったのは月なんとかって書いてあった。俺が登った方は月なんとか、月なんだっけ、ちょっと忘れちゃったんだけど、うん、いや、あ、水減らそう。一回ミュートでいい。あ、いいっすよ。ちょっと消しますね。ちょっと待ってください。もしもし、聞こえますか、リスナーさん。お疲れ様でーす。お疲れ様でーす。聞こえますか、音来てます。聞こえてたら手挙げてください。ちょっとですね、僕今から2時間ほど消えます。2時間ほど僕今から消えますので、よろしくお願いします。で、2時間後とか3時間後ぐらいに配信つけると思うので、その時に、その時に、お疲れ様でーす。お疲れ様。花火たくさんありがとう、みんな。花火たくさんありがとうございます。3時間後。それは3時間後に説明します。はい。私、今から放送を切ってですね、消えます。どこに行くのかはお楽しみで。はい。さようなら。花火たくさんありがとうね、アイテム。みんなありがとう。ちょっとまあ楽しみにしてて、後で。お疲れ様でーす。お疲れ様で。お前コメント欄荒らすなよ。バカとかハゲとか書くなよ。なんでお前動画の内容も見ねえで、お前。バッドボタン押してんだよ、もう。